グレートソルト湖は、アメリカ合衆国ユタ州の北部にある塩水湖。南には、オカー山脈があり、更新よには巨大な淡水湖ボンネビル湖の一部だった。大潮湖と表記されることもある。湖には、以下の三つの河川が注ぎ込んでいる。すなわち、ユインタ山地に橋を発し、北東から注ぐ。ベア川、同じく、ユインタ山地から東側に注ぐ。ウィーバー川、そして、 ユタ湖から南東部に注ぐジョルダン川である。流れ出す河川はなく、塩分濃度が海水よりも高い。動物はアルテミアと呼ばれる節足動物しか生息せず、湖畔には海水浴場がある。1903年、湖を東西に横切る目標が開通し、アメリカ大陸横断鉄道が通っている。その後目標は廃止され、1950年代に、 地区が建設された。そのため、南北で塩分濃度が異なる。北西部は川が流れ込んでいないため平均より湖水の塩分濃度が高い。ベア側の川口部は淡水湖に近い区画がある。湖の東側、ワサッチ山脈の間に、ユタ州の州都でもある、ソルトレークシティがあり、北及び西側には人口密集地がない。湖内にはアンテロープ島。 スタンスベリー島、フリモント島といった島がある。ありがとうございます。